三里を歩く。今回は愛媛県宇和海に面する高い石垣石塀で築かれた2つの漁村集落を歩きます。今日はですね、愛媛県は最南端に位置すると思いますけれども、愛南町の半島の先、外泊という集落に来ております。ここは石垣の集落です。今日のテーマは三里を歩くということで、この外泊を歩いて、でこの外泊発祥の元になった中泊を歩いて、両方の集落を比較してみたいと思います。今歩いている道は外泊のメインストリート。かつてはここに川があったそうですね。この谷に石垣を積んで集落が形成されています。高い高い石垣が積まれています。ほらほら、すごいでしょう。どうしようかな。まずこの川沿いに登ってしまいましょうかね。ここに来るのは何度目かな。4度目ぐらいですかね。最初に来た頃はこんな感じでした。後でちょっと比較しながらね、昔の写真と今の風景を比べていただこうと思います。この集落は、隣にあります中泊集落、ここにいる方々が多分あっちが手狭になったということだと思うんですけどね、この場所に移り住んできて開発してですね、新しい集落を作ったということだそうです。だいたい集落の形が完成したのが明治12年だそうです。この川は外泊の川、人々の暮らしを支えてきました。ここから階段を降りてくると、洗い場があります。ここで洗い物しながら、世間話、井戸端会議をしてたんですかね。近代的な集落なんでしょうね。明治に入って石垣を積んで、まず一番上まで登ってしまいましょう。この周りはね、段々畑なんですよ。ほら、この段々畑はね、山の上までずっとねできています。さあ、これ集落は家はなくなりましたけれどもね、見てください。これ段々畑がつながってる、続いてる。わあ、すげえ、段々畑だよ。この辺りも家がね建ってたんでしょうけど、今はねなくなってる。私最初に来たのがどうだろうな、30年ぐらい前ですかね。もっとね家がありましたよ。この辺もねなんかもっとね見晴らし悪かったんだよな。家がいっぱいあったから、こんな展望が良くなかった、川に降りていく道。これは五右衛門風呂ですね。だからここに家が建っていて、裏の方にお風呂があったり炊事場があったりしたんでしょうね。これ壊れちゃってるわ。何これ素晴らしいアートですね。左行ってみようか。なんだあれ、石垣の里段々館だって。お食事処営業中って書いてある。うわあ、これも行けるね、道がね。いや、ほんとね、もっとこう家と家がくっついててね、密集してるイメージなんだけど、スコーンとしちゃってるな。ちょっとこっち行ってみようかな。かろうじてここが
密集した感じが得られるのかもしれませんね。北西側からこう吹いてくる風が非常に強くて、それでこういうふうに石垣を組んで家を建てるんだけど、家がねロの字型 L 字型になってて、風を遮るような作りになってるんですね。例えばそこの家なんかはどうでしょうね、 L 字型なのかな。完全ロの字の家もありましたよ、どっかにね。ここは L 字型ですね。ですから母屋が海側にあって中庭を作ってるという形式、あるいはそこの家なんかは母屋が、海に対して垂直方向に胸を向けていて、炊事場が海の方を向いてるのかな。石臼が石垣の中にはまってる。それから穴がねところどころに開いてます。こことかなんでしょうね、これ覗き窓ですかね。ここに明かりを灯したのか。これが縦道で、こうやって敷地にアプローチすると、家が建ってないけどこんな感じで、山側から入るのかな。海側なんていうのかな、東側北側を完全に建物でブロックしている。ここもよいしょ。ここはこの字型だな。この字型になっている。山側に開いているこの字型ですね。はい。主屋はどうかな。東側か。主屋が東側、炊事場は西側かな。はい。隙間はこんな感じ。高いね。敷地が大きいんだな、割とね。中泊まりと比べてどうかね。よいしょ。さてさらに降りていきましょう。おお、はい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 。綺麗なこの字型。いや、ロの字型だな。っていうか中庭のところを塞いでるんだね。ありました。こちらの家です。ロの字型。ロの字型つったって山側は塀かな。いや塀じゃないね。こうつながってるもんね。そしてこれだこれだ。これね、石垣石塀がこう書かれてるところがあるでしょ。
ここにね多分炊事場みたいなのがあって港がね見えるんですよ。切り替えたところからですね港が見えると、海が見えるということで、今日の海の具合どうかな、潮の具合どうかな、漁に出られるかなみたいな判断をした窓だったそうです。それからね、お父さんが漁に出かけて帰ってくるときにあそこから見てると、もう帰ってきた夕飯の支度だっていう感じでね、お父さんが来るのを待ってる窓だそうですよ。前に来た時はね、ここに家が建ってて窓とこの位置が合ってるのが確認できたと思うんだよな。写真があったら出しますね。あそこ見てください。石垣切り替えたところ、そこの向こうに窓があるでしょ。4メーターぐらいあるかな、これ一番高いところで。よし、という感じでね、外泊まり歩きました。さあ、じゃあちょっとこれから中泊まりに行って比較してみましょう。前方に見えるのが中泊集落ですね。外泊まりの方に移住する元になった集落です。この岬の向こう側に外泊まりがあります。こちらの海の先は豊後水道。外泊集落の隣に中泊集落です。外泊の発祥の元となった集落ですね。さあ、これどんな感じでしょうね。ざっと全体を見渡してみますとどうでしょうね。外泊より広いな、大きい、それから傾斜が緩いかもしれませんね。集落ができる必然性がある場所、外泊の方は新しく開発した場所ということですかね。一番端に神社がありますね。そしてぐーっと来て、この辺り、ここに階段がどーっと伸びてますけど、多分縦道の主軸の一つでしょう。割と港に面したところには鉄筋コンクリート造の3階建てが建ってますね。高い建物が建ってる。であそこに、商店がありますけど、これね、この商店の多分左側の道がもう一つの、主軸の縦道なんじゃないかなと思います。今日はですね、実は宇和海の竹ヶ島を、ね、空撮しに来たんですよ。天気が悪いもんですからね、多分昼過ぎにならないと上がらないんじゃないかなと、雨が。ということで時間潰しにやってきました失礼な言い方ですよね、かなりね。一番端っこの神社です。さあ歩いていきますよ。ちょっと待ってこういうのにね惹かれちゃうんだよね。これどうしようかな。一個一個行くか。もう外泊まりの原型。横道だ。ちょっとまず縦道行くぞ。どうしてもね目移りしちゃうんですよね。それから端っこから入っちゃうという悪い癖がありましてね。集落町並み放火の鉄則としてはメインの道から攻めろというのがあります。そうすることによって集落の形態の特徴がよくわかるわけですが、そう言いながらですね、こうやってまず目につく路地から入ってしまうというのが私の悪い癖ですね。ちょっと戻ろう。やっぱり東から数えて1本目を今行きました。これが2本目かな。違うね。違うか。こんにちは。ここがメインかな。ここですね。これが2本目。これから行きましょう。
うん、でっかいね。お、切り替えてますね。これね、どうかな、これは入り口なのかな。こっから家に入ってたのかもしれないね。うん、これはね、お勝手の窓じゃないですな、これ。うん、でこの家はどうかというと、東側に母屋があって、よいしょ。ああ、この字型だ。おい、おお、見えたんだ。あった。覗き窓。切り替えてる石垣、これですよ。これ同じだね。原型の中止まりにもありましたね。窓があって、振り返ると港が見えると。素晴らしい。縦道もよく見える、ここから。あ、っていうかこれ縦道こで終わっちゃってんじゃん。これ終わってるから、縦道こで終わって突き当たってる。こっちに折れてるのかな、縦道がね。もう続いてる。おお、この石垣高い。ほらね、敷地の大きさ同じぐらいですかね。うん、やっぱり無住の家が少ないね、こっちはね。よいしょ。ほいよいしょ。よくわかるな。山側からずっと、ね、敷地の大きさ大きいね。外泊まりと同じぐらいかな。ちょっと大きいかもしれないね、こっちの方がね。まず登り切ってみよう。おお、あれ、ここで終わっちゃった、この家で。あれ、なんだ行き止まり。向こうの道か。これがメインかな。よいしょ。上のバイパスに出ました。現在の主要道、こういう感じです。なんか緩やかだね、やっぱり斜面がね。集落の方々の駐車場がありますとね。ここにね、川があるから、川に沿った道、さっきも外泊りはね、川に沿った道がメインストリートですよって言ったところがあったでしょう。ここもこの川沿いがメインストリート、つまりここで洗い物をしたりなんかしてる生活の軸ですね。よいしょ。うん、こっち行けないな。こういう感じで L 字型。川沿いに降りていけない。なぜ？なんか外泊の方がやっぱり規則正しい気がするね。明治時代に作っただけあってね、こっちはこう地形なりにぐちゃぐちゃしてるぐちゃぐちゃしてるっていうのは失礼な話だけど、
地形なりですよ。あ、面白いな。縦とか横とか関係ないね。これ縦でしょうね。下ってっからね。側溝がありますからね。おお、あ、いいね、ここ。眺めがいい。ははははは。よいしょ。よいしょ。おお、素晴らしい。こっちからずっと、この辺が一番密集してんのかな。お、11時？おお、でかい家がある。うわあ、立派だね、これ。ああ、これ行ってますね、下までね。川沿いってわけじゃねえんだ。これはメインでしょう。一つでしょう、メインの。うん。横道。川どこ行っちゃったの？あ、これか。これが川だ。川沿いに道はないんだ。全然。さっき生活の川とか言っちゃったけどね。大嘘ですね。これ作り方が違うね。ただの川ですね、これは。海岸沿いに出ました。まあ外泊まりのような単一な特徴は見られないんですけど、まあ、ここで経験したいろんな住まい方が外回りの開発に生かされてるんでしょうね。この商店の横の道ですね。私が縦道の主要道だと当たりをつけた道です。ああ、でもこの集落もいいですよ。一級ですよ、これ一級品。あ、これは囲み式だね。この向こうに中庭が見えるはず。よいしょ。そこは敷地で、こっちが横道。あ、崩れてる崩れてる。ひどいね。ダメだ。高速性がない。あ、この道か。これはさっき降りてきたとこかな。うん。こいつがメインか。何でもいいやん、もう。ダメだ。複雑。非常に複雑です。お、石垣と黒板いいね。これどうなってるかな。あ、囲ってない。すごいやだ。一発だ。いやー、ルールがないな、これ。決まりきった型がないぞ。ああ、この辺はいいですな。外泊まりっぽい。この先が農地。そしたらね、最後にこっち側の川沿いに降りていきましょう。
おお、これはこれでいいですね。いや一級品ですよ、この集落も。これで途切れてる。こっちけど、いや複雑な漁村っぽいね。いわゆるね、漁村っぽいって漁村なんだけどね。漁村ならではの入り組んだ感じ。こっからこっち行けるか。また川沿いに戻りました。おお、いいじゃないですか。これ素晴らしい。中泊の集落を歩きました。いかがだったですかね。外泊と似たようでちょっと違いますよね。やっぱりこの中泊から外泊に移住されたということで、この集落での生活でこういろんな経験からこういうふうに家を作ったらいいんじゃないかっていう、そういった知恵がね生かされたのが外泊の集落の形だったんじゃないかなと思います。それではまた次どっかの密林を歩くでお会いしましょう。さようなら。